my situation. Loving you.さてスタートしました。恋愛シチュエーション Loving You。 このコーナーは自分が経験した恋愛、憧れる恋愛、妄想する恋愛など様々な恋愛のシチュエーションをリスナーの皆さんが短いラジオドラマに仕立てて、僕たちがそのドラマを演じていくコーナーです。さて今日はラジオネームマリエさんからのラジオドラマを元にやってみたいと思います。今回のテーマはこの時期にぴったりクリスマスです。おお。そして久々ジュンコが登場ですね。皆さんお待たせしました。ジュンコですよ。ジュンコですよ。ジュンコですよ。ああ、これ心配するな。ジュンコ久々登場する意気込みは何て言うかな。僕は今日僕が元祖本当のまあジュンコっていう元祖を見せたいですね。本物ですね。ちょっと心配しているんですけど、最近もジェジュコもゆもうだいぶ、はい、うるさいです。まあ、本当にまだまだです。頑張りたいってもそういう意味。そのレベル違いさを僕は今日見つけた。わかりました。じゃあそろそろ行きましょうか。二人とも準備はいいですね。はい。じゃあ恋愛シチュエーション Loving You スタートです。チャンミンとジュンコは遠距離恋愛をして半年、お互い都合が合わずなかなか。会えないでいた。でも今日は二人にとって特別な日。二人は久々の再会を果たす。そう、今日はクリスマスイブ。ララララララクリスマス。ケーキ OK、 シャンパン OK、 チキン OK、ひつまぶし OK。 ああ、これだけ用意すれば食いしん坊のチャンミンもきっと満足するわ。ああ、でもチャンミンが着くまでまだだいぶ時間があるわね。そうだ、チャンミンに内緒で駅まで迎えに行っちゃおうかしら。うん、そうしよう。チャンミン、早く会いたい。ジュンコが家ではしゃいでいる頃、駅にはすでにチャンミンの姿があった。ああ、意外と早く着いちゃったな。こんなに早く帰ったらジュンコのやつびっくりするだろうな。そうだ、ジュンコに内緒で家に向かっちゃおう。ジュンコのびっくりした顔、想像しただけで笑える。チャンミンとジュンコはお互いを驚かせようとしたためにすれ違ってしまう。そして2時間後。あれ、この新幹線に乗ってるはずなんだけどな。チャンミンどうしたのかしら。あ、いた、チャンミン。なんだよ、君誰？あ、いやあ、ごめんなさい、途中でした。あ、びっくりしたな、全然チャンミンじゃなかったわ。あ、それにしてもチャンミンどうしたかしら、仕事が長引いてるのかな。ジュンコが駅で人違いをしてる頃、チャンミンはジュンコの家に着いていた。ジュンコ、ただいま。おい、ジュンコ、ジュンコ。あれ、ジュンコのやついないのかな。家で待ってるって言ったのに。あ、でも食事の準備はできてるな。おお、チキンだ、うまそうだな。30分後、ジュンコはまだ駅でチャンミンを待っていた。そしてジュンコの携帯メールが鳴った。 You've got mail。 あ、チャンミンからメールだ。なになに、もうジュンコの家に着いてるんだけど、ジュンコどこ行ったの？チャンミン、なんでもう家にいるのよ。
会いたい。チャンミンからのメールで、チュンコはタクシーに飛び乗り、急いで家に向かった。もうすぐチャンミンとの久々の再会、チュンコの胸は高鳴った。チャンミン、ただいま。ごめん、実はチャンミンを驚かす。ちょっとチャンミン。お、チュンコ、おかえり、メリークリスマス。チャンミン、何食べてるのよ。いや、ちょっとつまむだけのつもりだったんだけどさ、このチキンめちゃめちゃ美味しくて、ついつい止まらなくなっちゃった。いや、このケーキも最高。チュンコ、食べる？なんで先に食べちゃうのよ。二人で食べようと思ったのに。どうしてあなたはそんなに食いしん坊なの？なんだよ、チュンコ、そんなに怒るなよ。元はといえばチュンコがいないのが悪いんだからさ。キャー、なんですって？私が何をしようとしてたか教えてあげましょうか。だからそんなに怒るなって。ほら、チュンコの大好きなひつまぶしには手をつけてないから、これが俺の愛の証だよ。チャンミン、ちゃんと私のことありがとう。じゃあ気を取り直して乾杯しよう。はい、メリークリスマス。